かって左側のじゃあケーナを紹介お願いします。ボルゴーニュというと皆さん一番おなじみなのがこのケーナだと思います。非常に単純な楽器で、ただ竹の管に穴を開けて木口を削っただけの非常に単純な楽器なの。音の出る原理は尺足と同じですね。さん頑張って。という楽器です。長いのから短いのまで、普通のこの一番低い音がソの音。ピアノのドレミファソの音がこれが一番。これが一番低い。ピアノのドの音が出るのがこの。なんかすごく高い低い楽器の時も結構高い音の出る楽器です。一つでケーナです。ケーナとこっちは長い方ケーナがちょっと他に言い方がこっちが長いなってこっちが短いなとか言います。拍手です。サンポーニャという楽器を紹介してください。はい、こちらがサンポーニャと言います。素材は竹とかアシとかでできています。で、この楽器ができた由来っていうのがアンデスの高い山で冷たい風が折れた足に吹き込んで音が鳴ったっていうところから来ているそうです。で、どんな音がするのかっていうと今曲中で大きいものからちっちゃいものまで吹いたんですけれども、実は風の音を出せるんですね。なんかちょっと気分がアンデスの山に行った感じになりましたが、ありがとうございます。サンポーニャでした。では打楽器最後、太鼓を紹介してください。大きいけども意外と持ってみると私でも片手で持てちゃうぐらい軽いんですけど、日本の太鼓と違って、皮がなめしてないありがとうございます。なめしてなくてひもじゃない毛がついたままです。こっちは、牛さんの皮で裏も皮があって、こっちはリャマヤギみたいなリャマの毛がついてます。こっちは叩かない方でございます。こんな軽い楽器です。ボンボンボンと音がするからボンボという名前です。はい、それではまた時間がありましたら他のメーカーとか細かい楽器面白い楽器ありますので紹介させていただきます。はい、それでは続きましてはトゥナパクタというね、ちょっとまたこれはですね皆さんにねヘイってやるやつ、ヘイってやつ、ヘイじゃないは皆さんちょっと右手をちょっと上げて左手でもいいですけど、せーのはこの感じですね。この感じ曲の中に何回か出てきますので準備しててくださいね。
ボリビアでやってますカルカスっていうスーパーグループがやるんですけれど、日本でいうとスマップみたいな感じですかね。もう大人気な、年はすごい上ですけれど、歌謡曲とフォルクロールをちょっと融合させたような形で、ヨーロッパの方でもすごい人気があるカルカスというグループの今曲でした。で次の曲もですね、その先ほど言いましたカルカスの曲なんですけれど、ヤイという途中なんかみんなでこう騒ぐような歌なんですけれど、それも要するにスペイン人に支配されて、その部族種族の言葉をしゃべるなと言われて、ヤイという3つの言葉だけで悲しみも喜びも全てを表現したという、ちょっと歴史的には悲しい歌ですけれど、明るいノリがいい曲になってます。
詩の内容としては本当に悲しいその征服されてしまった元種族部族の悲しみを歌った歌ではありました。はい、それではさっきの続きの、簡単にですね、楽器紹介。打楽器のチャフという楽器を紹介してください。これがチャフです。ヤギの爪が抜け落ちたのを集めて作った楽器で、こういう音がします。以上。なかなか簡単なのはチャフの紹介とさせていただきました。それではチャランコという楽器をね、ちょっと紹介していただきたいと思います。これが一番多分見慣れないのかなって気がしますけれど、ギターではないですね。じゃあこういう音です。ウクレレは4本だけど、これ10本弦がありまして、で実際は2本を1本の感情で弾くんで、弾くときには5本だと思って弾いてるんですけど、なかなか難しいけど練習してます。以上です。芸大出身です。仕事です。それでは最後にギター。これはもう皆さんね、一番見たことあるなという楽器だと思います。まあ、クラシックギター、フォークギター、エレキギター、いろんなギターありますけれど、こういう音楽で使うのは、クラシックギターというのを使わせていただきます。こんな、まあ、普通に音ですね。こんな感じです。それでは続きましてですね、フェスタアイバラという曲を演奏させていただきます。これもリズムがですね、すごい日本人にはなんか馴染みやすいリズムで、ちょっと皆さんも乗ってこんな感じですかね、手拍子やっていただければなと思います。フェスタアイバラ演奏させていただきます。
それでは続きまして、皆さんが多分一番知っているかなという曲ですね、コンドルは飛んでいくという曲を演奏させていただきます。コンドルは飛んでいくという曲でした。それではですね、2部の方ですけれど最後の曲となりました。最後の曲「イビチタイ」という曲ですけれど、これこそ本当にボリビアの方ではですね、もう喧嘩祭りというお祭りの中でですね結構歌われたりするんですよ。でボリビアの喧嘩祭りですと本当に死人が出るというぐらいすごい激しいぶつかり合いの祭りの中で、歌われる曲ですね。
皆さん喧嘩しないように、もしよかったら踊ってくださいと。あ、ボリビアっていうか南米の方もいらっしゃるのかな。ペル花祭りとか本物の人が来ました。意味自体はお嬢さんっていう意味でしたっけね。で途中サビのとこがムユスパ意味自体なので、それは回れよ回れお嬢さんなので、私たちこうやって回ります。もし立ってる人がよかったら一緒に回ってください。回り方はどっちでもいいです。私たちはアマチュアなので、皆さん聞いていらっしゃる方々が楽しんでいただけたらなと思って演奏してるので、今日は一緒になって手拍子をしたり手を振ってもらったりして本当にありがとうございました。ではとりあえず最後の曲になりましたけど意味自体ペルの方前に出て踊ってください。何の発音わかります？「
出会いという曲、エクセントという、歌はないんですけれど、そんな曲をですね、演奏させていただいて、リラックスさせていただきます。ありがとうございます。ありがとうございました。会場の皆様、もう一度大きな拍手をお願いいたします。博物館スプリングコンサート全4回は終了となりますが、館内では引き続き藤枝出身の原田澄夫動物写真展を開催いたしておりますので、コンサートでアンデスの風を感じていただいた後は、今度はカナディアンロッキーの風をぜひ入館いただいて感じていただけたらなと思います。また29日と30日は同会場で大道芸や手品ショーを開催いたしますので、また来週も博物館にお集まりいただけたらと思います。本日はお集まりいただきまして誠にありがとうございました。ありがとうございます。
どうもありがとうございました。